여러분 반갑습니다. 날씨가 비가 오지만 皆様、お会いできましたことを心から感謝いたします。오늘 雨が降っておりますけれども、 오늘 우리 마음속에 私たちの心の内に 성령님의 은혜의 담비가 쏟아지기를 간절히 聖霊 간구합니다. 様の恵みの豊かな恵みの雨が皆様の心に注がれるように心から願っています。 제가 사실 이 첫 강의를 시작하기 전에 私がですね、この最初の講義を始める前にですね、 너무 큰 감동을 받아서 大きな恵みを感動を受けましたので、 강의를 제대로 할 수 있을지 모르겠습니다. 本当に講義を続けられるかないかもしれないほどに感激を受けたんです。 지금 여기 앞에 앉아 계신 5분의 우리 선생님들은 今日ですね、この一番前の席に座っていらっしゃいます5人の方々、 듣지 못하고 말하지 못하는 분들입니다. 耳を聞くことができない方と先ほどお聞きしたんです。 지금 화면에 텍스트가 잘 나오고 있습니까? そちらの方にテキストがよく出ているでしょうか？ 제 말이 지금 화면에 글로 지금 나오고 있습니까? 画面に私の言葉が字幕としてしっかり出ているでしょうか？ 우리 아까 저기 誰かもし 아키라 선생 어디 계시죠? 確認していただけたらと思います。 만약에 잘 안 나오면 누가 조금 확인 좀 해주시기 ちょっ 바랍니다. と画面に字幕が出てないようでしたらどなたか確認していただいて助けてあげてください。 네, 듣지 못하고 말하지 못하는 분도 이 자리에 참여하셨습니다. こちらにですね、聞くことも話すこともできない方もこの場所へと来てくださったんです。 제 설교를 그냥 유튜브에서 자막으로만 보신 분들입니다. この皆様はですね、私の動画を YouTube とかを字幕のみで、見てこられた方なんで 여러분 す。 듣지 못하고 말하지 못하는 분들도 자막을 통해서도 말씀을 듣고 은혜를 받고 이 자리에 오시는데 字幕を通してだけでもこのように恵みを受けてこの場所までいらっしゃる方々いらっしゃるんですから、 우리는 지금 뭘 하고 있습니까? 私たちはどれほど神様にあって恵みを受けることができるでしょう 우리에게 か。 주어진 것들을 우리가 얼마나 감사하면서 私たちが今まで受けてきた全てのものに感謝を持って私たちは歩むことができるん 들을 です。 수 있는 귀를 주신 하나님, 聞くことのできる耳さえもくださっていることを感謝 우리가 し 하나님 ます。 말씀 많이 들어야 되지 です 않겠습니까? から私たちは神様の御言葉にさらに耳を傾けるべきではないでしょうか。 전 뒤에서 찬양하는 모습을 봤습니다. 私もこのように参加らっしゃってる 말하지 初めて見たんです 못하니까 。話すことができないので 수화로 찬양하시는 모습 여러분 뒤에서 보셨습니까? 皆様が手話を通して賛美している姿を私は後ろから見たんです。 우리는 말하는 입술을 가지고 얼마나 찬양을 하면서 삽니까? 私たちは語ることのできる口を持っていますので、どれほどこの口を通して賛美することができるでしょうか。 여러분 사실 오늘은 今 제 강의를 들을 필요도 없습니다. 日もう本当にですね、私の講義もなくてもいいと思うんです。 이 5분이 오신 것만 해도 この5人の方が今日この場に来てくださったことほど 우리가 오늘 받아야 할 은혜 다 받지 않았습니까? 私たちが受ける全ての恵みを受けたと私はそういう言い切ることができるんです。 지금은 우리가 서로 말로 대화를 하지 못하지만 私たちはお互いに言葉を通して語り合うことはできませんけれども、 우리가 하늘에 가면 私たちが天の御国に行くならば 아무런 막힘이 없이 どんな言葉であっても 서로 눈과 눈을 마주 보면서 私たちは目と目を合わせ口を通して語り合い 서로의 목소리로 주고받으면서 私たちの声を通してお互いに 그러니까 対話し 마음껏 실컷 이야기할 날을 全てのこと 소망합니다. を語り合い分かち合いながら語る日が来るんです。 여러분 우리 그때 다시 만날 때까지 私たちはその日来るまで 우리 믿음 안에서 떨어지지 말도록 합시다. 信仰にあってこの旅路を歩んでいきたいと思います。 또 시작하기 전에 이런 질문을 어떤 분이 하셨습니다. 講義を始める前にですね、このような質問を受けたんです。 목사님, 僕先生、 저는 거듭나지 않은 것 같습니다. 私は生まれ変わっていないように見えるんで 제가 す。 거듭나지 않았는데 私生まれ変わってもないのに 침례를 받아도 될까요? バプテスマを受けるべきでしょうか。 제가 그래서 물었습니다. 私、聞いたんです。 자매님은 예수님을 사랑하십니까? では、姉妹の方、イエス様を愛していらっしゃるでしょうか。 그렇다고 해요. 愛していますと。 자매님은 예수님의 말씀대로 살기를 원하십니까? イエス様の御言葉を通りに生きたいと願っていらっしゃるでしょうか。 그렇다고 해요. はい。 자, 지금 질문은 여러분들에게도 지금 하는 겁니다. これは皆様へも質問となるんです。 여러분 예수님 사랑하십니까? 皆様はイエス様を愛していらっしゃるでしょう 내 か。 마음속에 예수님 말씀대로 살기를 원하십니까? イエス様の御心通りに生きたいと願っていらっしゃるでしょうか。 혹시 지금 짓고 있는 죄가 있습니까? もしかしてですね、皆様の中に
諦められていない罪があるでしょうか？ 아니면 죄가 싫습니까? でもその罪が、嫌いでしょうか？ 그렇다면 もしそうだったとするならば 여러분이 지금 제가 몇 가지 드린 질문들에 대답을 할 수 있다면 もしこの、何個かの質問に皆様が答えることができるとするならば 여러분은 거듭난 것입니다. 皆様は生まれ変わっているんです。 그런 마음은 そのような心は 내가 만들어서 가질 수 있는 것이 아니고요. このような心は私自身が作り上げることのできる心ではないんです。 거듭나지 않은 사람은 生まれ変わってない人は 그런 마음이 そ 없어요. のような心は生じないんです。 그래서 예수가- 이렇게까지 생각했다 그래요. このように考えてしまうんです。 내가 거듭나지 못했는데 私は生まれ変わってもないのに 이 세미나에 가도 되는가? セミナーに行くべきだろうか。 이런 내가 またこのような実味深い私が 왜 그런 생각을 할까? なぜそのような考えに至ってしまうんでしょう 도대체 か。 우리가 이 거듭남이라는 것, 이 믿음이라는 것에 대해서 어떠한 잘못된 인식 때문에 私たちが生まれ変わること、信仰に生きるということに対する間違った概念によってなるんです。 아, 나는 거듭나지 못했어. 生まれ変わってない私、 나 어떡하면 좋지? どうしたらいいだろう 왜 か。 맨날 그러고 살까? なぜそのように毎日暮らしているんでしょうか。 왜 그러냐면 なぜかと言いますと、 오늘 첫 시간 대답을 드릴 겁니다. この講義を通してそれにお伝えしていきたいと思うん 제가 です。 우리 일본에 그런 분들이 참 많이 있다라는 걸 알고 私はですね、この日本においてそのように真実にそう言って求め、そのように葛藤している方々にたくさん会ってきたんです。 이 시간을 준비했는데요. ですから今日この時間を準備したんです。 역시나 방금 전에 또 그 질문을 들었습니다. まさにこの講義を始める前にそのような質問をお受けしたんです。 자, 제목이 뭡니까? では、講義のタイトル何でしょうか。 예수님이 필요한 사람들. イエス様が必要な人々。 여러분 예수님 필요하십니까? 皆様はイエス様が必要でしょうか。 어떤 사람에게 예수님이 필요한가? どのような方にイエス様が必要でしょうか。 한 번은 이 서던 캘리포니아 대학의 레오 교수가 학생들에게 이런 과제를 내줬습니다. ある時ですね、ある、南カリフォルニア州の、レオ教授が学生にこのような質問をしたんです。 만일 앞으로 5일밖에 살지 못한다면 もしあと5日しか生きられなかったとしたら 어떻게 하겠는가? どのようにするでしょうか。 그래서 학생들이 이제 과제물들을 다 냈습니다. 学生たちに課題を提出したんです。 어떤 학생은 30페이지짜리 막 논문을 제출하기도 했고요. ある学生はですね、30ページにも及ぶ小論文を書いて提出して、 어떤 학생은 뭐 반쪽짜리 몇 줄 그냥 써서 제출했습니다. ある学生は半分ぐらいレポートを書いて提出したんです。 학생들이 제출한 과제물에는 이런 내용이 있었습니다. 学生たちが提出したレポートにこのような内容があるんです。 읽어보세요. もし私に与えられた人生が5日だけなら、愛する両親と家族を訪ねて愛していると言います。私にたった5日の人生が与えられたら、私は愛する恋人と一緒に夕日に染まった海辺を限りなく歩きます。もし私に5日の時間が残っているなら、静かな教会を訪れて悔い改めの祈りを捧げ、静かに最後を迎えます。 자, 여러분에게 이 동일한 질문을 한다면 皆様にこの同じような質問があったとするならば、 뭐라고 대답하시겠습니까? 皆様は何とお答えするでしょう 여러분이 か。 살 날이 5일밖에 남지 않았다면 여러분 뭘 하시겠습니까? 皆様の人生があと5日しか残っていないとするならば、皆様は何をなさるでしょうか。 과제물을 검토한 교수가 課題を出して、一つずつ検討した教授が 맨 끝에 다 똑같은 대답을 써줬습니다. 最後の文章にこのように文章を書いたんです。 그대는 왜 지금 그 일을 하지 않는가? あなたはなぜ今そのことをしないのですかと。 여러분은 5일밖에 살지 못한다면 어떻게 하시겠습니까? 皆様はあと5日しか生きられないとすれば何をなさるでしょうか。 뭘 하시겠습니까? 何をなさりたいでしょうか。 못다한 거 그냥 다 해라 모르겠다 다 해보고자 뭐 그러게 もう 살겠습니까? ちょっともうまあいいや、もう適当に生きてしまおうと適当に答えてしまうでしょうか。 어떤 분들이 종종 이렇게 얘기하는 걸 듣습니다. ある人々は、このように、言うんです。 제가 거듭나지 못해서요. 私は生まれ変わることができていな 제가 い。 5일밖에 살지 못한다면 もし5日しか残っていないのなら、 저 거듭나지 못했는데 生まれ変わってもないのに 저 어떡하죠? どうしたらいいんだろ 그 질문을 계속하는 겁니다. う。ずっとそのような質問の中にいるんです。 제가 지금 너무 부족한데요. 私も本当に足りなくて、 저는 하나님 만날 자격이 없는데요. 神様に会う資格を持っていなくて、 이게 겸손한 것일까요? 아니면 믿음이 없는 것일까요? これはですね、謙遜なのでしょうか、それとも
信仰が足りていないんでしょうか 아니면 정말로 막 죄를 짓고 죄 가운데 있기 때문에 아 나는 하나님 볼 수가 없어 그렇게 얘기하는 걸까요? あるいは罪の中に未だ陥っているのでそのように、言うのでしょうか 이게 믿는다는 사람들 중에 두 부류가 있는 것 같아요. 信じるという方々の中にも2つの種類の方々がいるようです 어떤 교회 사람들은 ある教会の人々は 그냥 다 죄 지어요. もうみんな罪を犯すんだよ 아야 죄 안 짓는 사람 어디 있어? 罪を犯さない人どこにいるでしょうか 우린 이렇게 태어났으니까 私はそのように生まれたんですから 그냥 죄 짓고 사는 た 거야. だ罪を犯して生きるんですと 아 그러다가 그냥 구원받는 거지. そのような中私たちはただ救われていくんだと 그렇게 하는 사람이 있는가 하면 そのような人々がいる、代わりに 어떤 사람은 정말 예수님 잘 믿는데 ある人々はもうイエス様を心から信じて 근데 구원의 기쁨이 없어요. 救いの喜びがないんです 아 나는 부족한데요. 私足りないって 나는 거듭나지 않았는데 生まれ変わってない記憶になっていない 오늘 우리의 인생이 끝난다면 もし今日私たちの人生が終わりを迎えると 여러분 するならば 그 영광스러운 부활의 아침을 기대할 수 있겠습니까? 皆様は栄光の朝を迎えることができると感 아마 じ持ってらっしゃるでし 여러분들에게 ょう 제가 か 이렇게 다 한 명씩 질문을 하면 もし私がですね一人一人そのような質問を、させていただくとするならば 여러분들 고개를 떨구고 皆様は頭を下げて 글쎄요 どうですか 잘 ね 모르겠어요 ちょっと分かりません 그렇게 대답하는 분들이 여기 거의 대부분일 ま 겁니다 あまあこちらにいらっしゃる方ほとんどがそのような答えをなさるんではないでしょうかなぜそうなってしまうんでしょうか 우리는 어떻게 대답할 수 있어야 할까? 私たちはどのように答えることができるでしょ 앞으로 うか 내가 5일밖에 살지 못한다면 もしあと5日しか私は生きられないとするなら 내가 해야 할 일은 무엇이고 私がするべきことは何で 내가 해야 할 대답은 무엇인가? 私の答えるべき答えは何なのか 사도 바울은 이렇게 얘기합니다. 使徒パウロはこのように言っています。どうか平和の神ご自身があなた方を全く清めてくださるように、またあなた方の霊と心と体とを完全に守って私たちの主イエス・キリストの来臨の時に責められるところないものにしてくださるように。キリストがそうなさったのは水で洗うことにより言葉によって教会を清めて聖なるものとするためであり、またシミもシワもその類のものが一切なく清くて傷のない栄光の姿の教会をご自分に迎えるためである。 자, 이 말씀 되게 어렵습니다. 皆様この御言葉はとても難しい御言葉 여러분 です。 이 말씀 보면서 皆様この御言葉を聞きながら 마음에 부담 느끼지 않을 사람 있습니까? 心に負担を感じない方いらっしゃるでしょうか。 우리 중에 흠 없는 사람 있습니까? 皆様の中でシミもない方、傷のない方いらっしゃるでしょうか。 목사님 저는 흠이 없습니다라는 분 손 한번 들어보세요. 私も欠点のないと思う方手を挙げられるでしょうか。 난 흠 없다. もう何の欠点も何のシミも傷もないと 그런 분 없습니까? そのように思われる方いらっしゃるでしょう 여기 か。 지금 보니까 ここを見てみますと 흠 없는 사람 되라 그러는데 シミもシワもない人になりなさいと。 그러면 진짜 이렇게 흠 없는 사람만 천국 가는 で 겁니까? はそういった人々だけが天国に行くのでしょう 그럼 か。 완전하고 완벽한 사람? そのように完全に完璧な人になって天に行くんでしょうか。 우리가 이 말씀을 오해하니까 皆様この御言葉を私で誤解してしまってですね、 저는 거듭나지 않았는데 私生まれ変わってねまだ 저는 足 부족한데요. りなくてしょうがない 저는 하늘 갈지 모르겠는데 私は天に行けるかもまだわからないと。 자, 그럼 우리가 이렇게 흠 없는 사람이 스스로 될 수 있을까? 私たちは自らこのようにシミもシワもないその類のものがない人になることができる 내가 んでしょう 뭘 열심히 막 하면 私が熱心に尽くすならばこ 이렇게 이 흠 없는 사람 될 수 の 있을까? ような人になることができるのでしょうか。 근데 또 성경에 이런 말씀이 있어요. また聖書にはこのように書かれています。 잠언 正しい者は7度倒れてもまた起き上がる。しかし悪しき者は災いによって滅びる。 네. 자, 여기 보니까 의인과 악인이 대조돼 있죠. こちら見てみますと正しい者と悪しき者が対象になっているんです。 의인은 넘어져도 다시 일어나는 사람이고 正しい者は倒れても起き上がると。 악인은 넘어졌는데 悪しき者は倒れて 안 일어나는 사람입니다. 起き上がらない人だと聖書は言っています。 성경에 보면요. 聖書を見てみますとノア、 롯, ロト、 뭐 모세, モーセ、 뭐 아브라함, アブラハム、 다윗, ダビデ、 솔로몬 ソロモン、 굉장히 유명한 사람들이죠. 最も有名な人々です 뭐 ね。 여러분 한두 번 다 들어보신 一度 분들이에요. 二度聞いたことのある人々で 이 すね。 사람들 굉장히 믿음이 대단한 사람들이죠. この方々は信仰のもう勇者だった人々 근데 이 です。 사람들요 でもこの人々は 전부 全て 유혹에 빠지고
一度誘惑に倒れて 시험에 넘어지고 試練に負けて 그랬던 사람들이에요. そういった人々だったんです。 그들의 실수들이 彼らの失敗は 아주 적나라하게 성경에 기록되어 있습니다. 非常に赤裸々に聖書に記録されています。 만약에 성경에 기록된 그 믿음의 사람들이 もし書かれている信仰の先輩たちが 흠이 없는 완전한 사람들이었다면 一定のシミもない方々であったとするならば 우리에게 희망이 없습니다. 私たちに希望はないんです。 만약 그들이 정말 그렇게 완벽한 존재들이었다면 もし彼らがですね、もうそのような完璧な人々であったのならば 그들은 인간이 아니죠. それはもう人ではないんです。 인간 이상의 존재죠. 人間以上の存在なんです。 여러분 인간 중에 흠 없고 완전한 사람이 어디 있어요? 人間の中にもうシミも一定のシミもないような人いるでしょうか。 우리 같은 죄인은요. 私たちのような罪人は 만약에 私た 어떤 ちは 완전한 사람이 있다. あるいは完璧な人いると 그 사람이랑 똑같이 돼야 된다. そのような人になるべきだと 그러면 とするなら 따라가다가 가랑이 다 찢어집니다. もうそれはもうそこに到達できずに、落ちていってしまうん 낙심하고 で 다 す。 절망하게 もう 돼버려요. 落胆して絶望していってしまうんです。 자, では 그들뿐만 아니라 우리 そういった人々だけでなく 예수님 私 한번 たち 생각해 は 봅시다. ではイエス様を一度考えてみ 많은 ましょう。 사람들이 多くの人々は 예수님이랑 똑같아지려 그래요. イエス様と同じようになりたいと願うんです。 그래서 그렇게 막 달려갑니다. そのように走っていくんですが 우리가 예수님이랑 같아질 수 있습니까? イエス様と同じようになることできるでしょうか。 자, 여기 믿음의 사람들이 어떤 사람들이었습니까? このような信仰の人々はどうだったでしょうか。 실패하고 失敗して 넘어지고 倒れて 죄되고 罪に陥って 그랬지만 そうでしたが 그들이 彼らは 다시 용기를 내서 もう一度勇気を得て 하나님의 은혜를 통해서 神様の恵みによって 결국은 승리한 삶을 살았거든요. ついには勝利の生活へと行ったんです。 거기에서 우리도 희망을 갖게 되는 です 거죠. からそこに私たちも希望があるんです。 성경에 기록된 수많은 의인들요. 聖書に書かれている数多くの義人たちは 오늘날 우리와 마찬가지로 今日の生きる私たちと同じであって 하나님의 용서가 필요하고 神様の許しが必要で 하나님의 자비가 필요한 神 사람들이에요. 様の慈しみが必要で 여러분 하나님의 용서가 필요하십니까? 皆様は神様の許しが必要でしょうか。 여러분에게도 하나님의 자비가 皆 필요하십니까? 様神様の憐れみが必要でしょうか。 그들은 정말 예수님이 필요한 사람이었거든요. そういった人々は本当にイエス様を必要とする人々なんです。 그러면 나도 예수님이 필요한 사람인가? 私もイエス様を必要としている人であろうか。 읽어보세요. 主よ、今私は何を待ち望みましょう。私の望みはあなたにあります。我が魂はもだしてただ神を待つ。我が望みは神から来るからである。主なる神よ、あなたは私の若い時からの私の望み、私の頼みです。しかし私は絶えず望みを抱いて、いよいよあなたを褒めたたえるでしょう。 자, 우리의 소망이 어디에 있어요? 皆様、私たちの望みはどこにあるんでしょうか。 예수 그리스도에게. イエス様にあるんです。 우리가 소망을 가지면 당대할 수 있습니다. 私たちは望みを持つなら大胆になることができるんです。 그 믿음의 조상들이 信仰の先輩たちは 뭐 다윗 솔로몬 뭐 ダビデソロモン 다 全 시험에 て 넘어지고 試練に倒れて 유혹에 誘 빠졌지만 惑に落ちて 그들이 어떻게 됐습니까? みんなどうなったでしょうか。 다시 그들의 위치를 회복하고 もう一度立ち上がって彼らの立ち位置に戻り 하나님의 은혜를 회복한 걸 볼 때 神様の恵みをもう一度回復していっ 우리 たことを見 낙심할 ると 필요가 き 없어요. 私たちは落胆する必要はないんです。 여러분 그들 완전하지 않았습니다. 彼らは完全ではなかったんです。 성경에 보니까 와 엄청난 사람들이다. 聖書を読むとすごい方々だ 와, と 아브라함 ア 대단하다. ブラハム素晴らしい偉大な方だ 그렇게 と 생각하지만 そのように考えますけれども 그 사람들 そのような方々は 다 예수님이 필요한 사람들이에요. 全てイエス様を必要とした人々なんです。 우리 예수님은요 私たちのイエス様は 넘어지고 실패한 자를 일으켜 세워주는 倒 분이세요. れつまずいた人を立ち上がらせてくださる方なんです。 자, 우리가 예수님의 성품을 닮아야 한다 이런 얘기를 참 많이 들어요. 私たちはイエス様の品性に似せられていかなければいけないって話をよくしますね。 그렇다면 얼마나 예수님의 성품을 닮아야 할까요? だとしましたらどれほど似せられればよいのでしょうか。 도대체 얼마나 닮아야 우리가 하늘에 가는 걸까요? どれほどイエス様に似せられたのならば天の御国に行くのでしょうか。 자, 그러면 では 우리가 私たちが 예수님처럼 イエス様のように 자비롭고 恵み深く 은혜롭고 恵み深く、ね、 온유하고 柔和であって 사랑이 넘치고 愛にあふれて 겸손하고 謙虚であって 그럴 수 있습니까? そのようになることができるでしょうか。 이런 사람만 하늘 가는 겁니까? このような方だけ天に行くのでしょうか。 예수님처럼 그렇게 완전해야지 구원을 받는 イエス様 겁니까? のようにそのように完全になった人だけが天の御国へと行くのでしょうか。 만약 그렇다면 もしそうだとするならば 저는 지금도 구원받지 못할 뿐만
뿐만 아니라 もしそうだとすれば、私は今も救いを受けられることはないです。 앞으로도 영원히 구원받을 가능성이 これからも永 없는 遠に 사람입니다. 救われることのない、そのような人なんです。 지금 제가 이 첫 강의를 시작하기 전에 私この講義をまさに始める前に 어느 자매님이 아르시마이가 저에게 와다시니 목사님 목센세 형 거듭나지 않은 것 私生 같아요. まれ変わってないようなんです。 왜 그런 줄 아세요? なぜそのようになるかはご存知でしょうか。 예수님처럼 되려고 하니까 なぜならばイエス様のようになろうとしているから。 거기에 비교하니까 そこと比較するので 턱없이 부족하거든요. 必ず自分は足りないと思うんです。 그러니까 ですから 아이고 난 이래가지고는 안 되지. もうこの世であってはいけない。 난 이렇게 겸손하지 もっと 않은데 온유하지 않은데 柔和じゃ 나 なく 이렇게 てもうこんな 부족한데 に足り 이런 なく 점이 てもう 있는데 こんな足りなくて 그러니까 언제 구원받겠어요? だとそれはどうやって救われるでしょうか。 그런데 그건 저도 마찬가지거든요. それはまさに私も同じなんです。 제가 이 땅에서 10,000년을 더 산다고 해도 私どんなたくさんの方々と相 제가 談しても相談しても 예수님처럼 그렇게 될 수가 없어요. イエス様のようになることはできないんです。 그런데 사람들이 그렇게 자꾸 되려고 で 생각하다 すが人 보니까 々はそのようにイエス様になろうとして苦しんでい 우리의 るんです。 믿음에 많은 문제가 생기는 信 겁니다. 仰にすごい問題を抱えているんです。 어떤 사람들은요, ある人々は 그렇게 돼야 구원받습니다 말하는 사람들이 その 있어요. ようになってこそ救われると 아, 言い切る人がい 그러니까 るん 더 で 노력하십시오. す。さらに努力してみてくだ 이렇게 さい。 하십시오. このようにしてくだ 저렇게 さい。 하십시오. こうしてくださいと。 그런 교회가 있습니다. そのような教会があるんです。 아마 우리 자매님이 多分その教会 과거에 그런 교회에서 그런 얘기를 많이 들어서 그렇게 생각하는 거. 先ほどの姉妹はね、そのような教会に通っていたがためにそのような悩みに陥ってしまった 제가 のかもし 과거에 れませ 그런 ん。 사람들 너무나 많이 봤거든요. なぜならば私もたくさんそのような教会に通ってそのような苦しんでいる、兄弟姉妹を見てきたからなんです。 한 번은 이렇게 세미나를 하는 기간이었습니다. 一度このようなセミナーをする期間だったんです。 근데 이 기간이 누구 생일이었어요. そのセミナーの期間にですね、 그래가지고 誕生日の、姉妹兄弟がいたんです。 생일 축하 노래를 같이 부릅시다. ですからあせっかく 오늘 ですね、 생일입니다. ハッピーバースデー歌いましょうと言ったんで 그래서 す。 생일 축하 노래를 딱 부르려고 でこ 하는데 うハッピーバースデー歌い始めたらですね、 딱 어느 장로님께서 일어서시더니 そしたらある長老が立ち上がってですね、 생일 축하 노래 부르는 건 성경적이지 않습니다. 그렇게 立ち上がって言ったんです。ハッピーバースデー歌うのは聖書的ではありませんと。 노래 부르려고 했는데 今歌おうとしてたのに。 그래가지고 そして 그러면 우리 축하 박수를 드립시다. じゃあ代わりに拍手でもしましょうかと言ったんです。 그러니까 박수 치는 것도 하지 말라는 거예요. そしたらその長老が拍手をするのもやめましょうと。 그건 사람에게 영광 돌리는 거라고. それは人に栄光を期することだと。 오직 영광은 하나님만 받으셔야 되는데 栄光は神様にのみ捧げられ 왜 るべきだと。 사람한테 박수를 치냐고. なぜ人に拍手するんだと。も 이렇게 세미나 중이었는데 그런다고 한번 생각해 う 보세요. このような 여러분. セミナーの中でせっかくお祝いしようとしてたのに突然そんなこと言ったので 분위기 썰렁해지겠죠. もうシーンと静まり返ってしまった。 그런데 그분요, でその方はですね、 제가 너무 잘 아는 분이에요. もうとてもよく知っている方なんです。 그분은 항상 무슨 얘기를 하냐면 その長老が常に何を言うかと言いますと、 말끝마다 성품 하시는 분입니다. もう一歩一歩歩くごとに品性が大事だ、品性が大事だ、品性が大事だ。 우리 예수님 성품 닮아야 イ 됩니다. エス様のように品性になるべきだと。 그러면서 시골 생활 하시는 ですから 분이에요. 田舎で暮らして 그 도시에서 악한 감화 안 받으려고 시골 가셨고 都市に満ちている悪を避けて田舎で暮らすようにと。 그래서 맨날 입에서 예수님 성품 닮아야지 그렇게 말씀하시는 분입니다. ですからもう口を開くたびにイエス様に似ましょう、イエス様に似せられるようにと常に言う人だったんです。 근데 참 아이러니하죠. ですがちょっと、もどかしいですよね。 그렇게 예수님 성품 닮아야 한다고 말하는 사람들 보면요, そのようにイエス様に似せられるべきだと主張する人の見るとですね、 도무지 예수님 성품하고는 너무 멀리 떨어져 있어요. よっぽどイエス様の品性から遠ざかっていってしまっているんです。 그러니까 그런 신앙 속 하셨던 분들은요, そのような信仰生活を送っていた方々がですね、 제가 거듭나지 않았는데 私は生まれ変わってない、足りないな、 그렇게 이야기를 계속 하시죠. そのような話をよくなさるんです。 제가 지금까지요, 私今までです、 그런 교회에 있던 어느 또 다른 장로님이 そのような教会に所属していた、兄弟姉妹と 거의 한 対話をして 80세 정도 되신 것 같은데, 80世 예. 80代の方だったんですけ 거의 ど、 평생 시골에서 말씀만 보고 사신 분이에요. もう田舎で常に御言葉だけを読んでいくような方だったんですが、 그런데 뭐라고 하시냐? 何を、おっしゃったかと言いますと、 목사님, 牧師先生、 예수님 곧 오신다고 하는데 イエス様もうまさに来ようとなさってる 제가 のに、 아직 준비가 안 돼가지고 私はもう準備がまだできていない。 제가 묻고 싶어요. もうそのように 80년 동안
80年も人生を 시골 생활하면서 田舎で暮らしながら 세상 거의 접촉도 안 하고 もう世的な 말씀만 全て 보고 遠ざかっ 살았는데 て御言葉だけを読んできて 아직도 준비가 안 되면 それで今もなお準備ができてないと思うならば 도대체 언제 준비돼요? いつ準備ができるでしょう 뭘 か 어떻게 해야지 준비가 되는 거예요? どうすることが準備されるということなんでしょうか 이런 분들이 너무 많아요. でもこういった方々実際にいらっしゃるんです 뭐가 문제인지 아시겠습니까? 皆様何が問題なのでしょう 여러분 か 혹시 여러분들 중에도 좀 그런 어떤 압박이 있습니까? 皆様はね中にもですそのようなこの圧迫その負担を感じていらっしゃる方いらっしゃらないでしょうか 오늘 정말 잘 오셨습니다. そのような方がいらっしゃったらぜひ、この、講義を、通して、恵みを受けていっていただきたいと思うんです 빌립보서 私がすでにそれを得たとかすでに完全なものになっているとかいうのではなくただ捉えようとして追い求めているのであるそうするのはキリストイエスによって捉えられているからである兄弟たちよ私はすでに捉えたとは思っていないただこの一時を務めているすなわち後のものを忘れ前のものに向かって体を伸ばしつつ目標を目指して走りキリストイエスにおいて上に召してくださる神の賞を得ようと努めているのである 자 여기 보니까 こちら見てみますと 사도 바울이 뭐라 그랬습니까? 使徒パウロは何と言ってるでしょうか 난 이제 이만큼 왔거든. 私はもうここまで来たのだから 여러분들도 열심히 노력해가지고 이제 이만큼 오세요. 皆様も熱心に尽くして私のここまで来てくださ 이 い 정도는 돼야 구원받습니다. このようになるならば救われていくと 그렇게 말하지 않았어요. そのようには言っていないんです 그렇게 말하는 사람들을 そのように言う人々は 완전주의라고 합니다. 完全主義と言います 완전주의와 完全主義と 완전은 다른 겁니다. 完全は違うんです 이거 구분해야 됩니다. これを区別する必要があるんです 아까 계속 저는 준비가 안 됐어요. 私準備できてい 이런 ない 사람들은 다 そのような人々は 뭘 全て 추구하는 사람들이에요? 何を主張しているかというと 완전주의를 추구해요. 完全主義を追い求めているん 내 です 자신을 보니까 난 自分を見て 뭐 みま 이것도 すと 부족하고 こ 저것도 こ本当に足り 부족하고 ないここも足りないと 여러분 만년을 수행해도 우리는 예수님처럼 안 된다니까요. もうどんな人あってもイエス様のようになる人はいないんです 그러니까 ですから 80년 수행했는데 그분이 저희 구원받을 준비가 됐다고 말할 수 있겠어요? 80年御言葉を研究しても未だ準備ができてないという方が生じてしまうんです 그러니까 뭐든 막 이거 안 하고 저거 안 하고 하려 하다 보니까 これをやめてあれをやめてこれをしてとやってき 생일 て 축하 노래도 부르지 마. もうハッピーバースデーも歌わないで 박수도 치지 마 拍手もしないで 우리는 오로지 말씀대로 살아야 돼. 私はもう御言葉だけを見て 성품. 品性を追い求めてと来て 하나님 계명 지켜야 됩니다. 神様の戒めに従って 완전해야 됩니다. 完全になるべきである 우리가 하늘에 가져갈 것은 성품밖에 없습니다. 天に生きるのは神様この地においての品性だけであると 말은 그렇게 하는데 ずっとそのように語ってきたんですが 형제를 미워하고 兄弟を憎んだり 겸손하지 않고 謙虚にならなかった 쉽게 오해하고 簡単に他の人を誤解したり 자기 의견과 좀 다르면 그냥 막 죽이려고 달려들고 他の人と意見が違うとそれの違いによって相手を攻撃していったり 왜 자기 자신을 그렇게 보지 못할까? なぜ自分自身を顧みることができないのでしょうか 자, 완전주의는 무엇인가? では完全主義とは何でしょうか始まりは神様の御言葉に忠実しようとする動機から始まりましたが結局イエス様は消え自分の声だけが残ります 자, 내가 할게요. 제가 완전주의는요. 完全主義は 우리가 어느 선까지 도달해야 구원받는다는 사상입니다. この完全主義というのはある地点まで来なければいけないという主張なんです 시작은 하나님 말씀에 충실해야지 그런 좋은 동기에서 시작했어요. 初めはですね神様の御言葉に忠実であろうとする動機から始まっているんです 근데 예수님은 사라지고 ですがイエス様がいなくなってしまい 내가 이거 해야지 自分はこれをすべきだ 이 행위만 남아버린 겁니다. 私たちのその行為だけが残っていくんです 이거 하고 これして 저거 하고 これをやって 저렇게 지키고 これ守って 그래서 자기도 괴롭고 自分も苦しくなり 자기도 언제 될지 모르겠고 自分も一体いつになったら成し遂げられるかを 남도 괴롭게 합니다. そして他の人々も苦しめさせていくんです 그렇게 해서는 결코 완전해지지 못해요. 結局ですねそのようにして完全になる、到達することができないんです 그런 사람들을 다른 사람을 보면요 そういった人々が他の人々を見ますと 항상 못마땅해 보입니다. なんか不足足りなく見えるんですね 제가 자꾸 예전에 그분이 생각나는데 ちょっとある方のことを思い 그분의 出して 표정이 있어요. 아까 박수 치면 안 된다 했던 그 표정. 그분 先ほど話した長老のその表情を見てるとですね 항상 못마땅한 표정이에요. 사람들 보면서 もうなんか相手をこう上から見るようなこう物足りない足りない 고개를 そういう意味 싹 이렇게 하면서 横を見ながらこうなんか 에이, あんなんではいけない 사람은 에이 っ 이게 てやるようなその
高みからこう人を見るような態度だったんですね。 그렇지. 결코 구원의 기쁨과 감격을 누릴 수가 없죠. そういった心には救いの喜びを享受することはできないんです。 예. 읽어보시겠어요? 창세기 6장. ノアの系図は次の通りである。ノアはその時代の人々の中で正しくかつ全く人であった。ノアは神と共に歩んだ。 자, 예. 그것도. アブラ 둘 다. アブラハムの99歳の時、主はアブラムの99歳の時、主はアブラムに現れて言われた。私は全能の神である。あなたは私の前に歩み、全きものであれ。 자, 여러분 노아가 완전했습니까? では皆様、ノアは完全だったでしょうか？ 아브라함이 완전했습니까? アブラハムは完全だったでしょうか？ 완전하긴 뭘 완전해요. どこを完全というどこが完全だったでしょうか？ 그럼에도 ですが 하나님은 그들을 완전하다고 그랬어요. ですが神様は彼らを完全な全きものである、正しき全きものであると書いています、 아니 ね。 왜 이 사람들을 완전하다고 했지? このような人々を完全だったでしょうか？ 왜 그랬을까? なぜでしょうか？ 자, 여러분 皆様、 예수님이 100이라고 했을 때 ではイエス様を100と例えるならば、 그리스도의 장성한 분량까지 가다가 こうイエス様へ向かってこう成長していく中で、 어떤 사람이 한 70% 정도 지점에서 죽었습니다. イエス様へこう到達を100とするならば 70% ぐらいまで来てその人が亡くなりま 이 した。 사람이 이제 100을 다 못 채웠어요. この方は100までは到達しませんでした 자, 이 ね。 사람 완전합니까? で 불완전합니까? は質問したいと思います。この 70% の方は完全だったでしょうか？完全になったんでしょうか？なってないんでしょうか？ 자, 이 사람 예수님 믿는 사람이에요. イエス様を信じる人であり、イエス 예수님 말씀대로 잘 様の 살았어요. 御言葉の通りに生きる人であ 근데 り、 예수님 100이라고 했을 イエス 때 様を100として 이 사람은 한 70밖에 この 못했어요. 方は70までだった。 이 사람 완전해요? 불완전해요? この方は完全でしょうか？不完全でしょうか？ 대답해 보세요. ちょっと答えてみてください。どなたか。 틀릴까봐 무서워서 못하겠죠. ちょっと答えるの負担感じますよね。 이 사람 완전합니다. この方は完全なんです。 그리스도를 향해 가는 그 순간순간이 완전한 거예요. イエス様に向かって成長していく一つ一つの瞬間が完全となるん 이 です。 사람 구원 받아요? 못 받아요? この方は救われるでしょうか？救われないのでしょうか？ 당연히 받죠. 当然救いを受けるんです。 자, では 눌러보세요. 저는 여기 1단계 10%밖에 안 됐어요. 私この第一段階の 10% しか足りなかっただったとしま 여러분 す。 6단계 한 60% 됐어요. 皆様この6段階のうちのもう、60%. 90% 達成したとします。 저는 10%. 私 10% で1段階、 자, 분명히 차이가 있죠. 当然そこには여러분과 저는 차이가 있어요. 差がありますよね。1段階の 10% と6段階の 90%。 자, では 그런데 하나님은요, イエス様は 저와 여러분을 똑같이 구원하십니다. 神様はそのような段階にある人、私と皆様を同じように救いを与えてくださるんです。 불공평합니까? 不公平でしょうか？ 아이 저기 송 목사님이 10%밖에 안 됐는데 孫先生1段階の 10% しか 난 達成してないのに 60%고 私はもう6段階の 90% も達成したのに 왜 하나님이 똑같이 취급하실까? なぜ神様は同じように扱われるのでしょうか？ 여러분 우리가 구원받는 이유는 딱 하나입니다. 私たちが救いを受ける理由はたった一つなんです。 우리가 10%냐 20이냐 30이냐 40이냐 이건 중요하지 않아요. 私が10であり20であり30であり 40% 問題ではないんです。 여러분 우리 한번 이게 재볼까요? ぜ 저기 우리 중에서 누가 예수님께 가장 가까이 가 있는지 한번 따져볼까요? では、この中でですね、皆様の中で一番イエス様に似せられた人どなたかいらっしゃるでしょうか？ 그래가지고 가까이 간 사람 그 사람만 구원받고 우리 다 그냥 나머지는 그냥 끝나는 건가요? 一番ここで、イエス様に似せられた品性を持った人だけが手に行くのでしょうか？それでそれ以外で本当に足らない 10% の未満になる私たちはどうでしょうか？ 왜 10%나 60%나 90%나 왜 다 똑같이 하나님은 취급하시는가? 10% であれ60であれ 90% でイエス神様は同じように扱われるのはなぜでしょうか？ 그 나의 행위가 나를 구원시키는 게 아니기 때문에 그래요. なぜならば私たちの行為が救いに至らせるからではないんです。 예수 그리스도의 보혈 때문에 우리가 구원받기 때문에 그런 イ 것이에요. エス様の血潮のゆえに救いを受けるからなんです。 그래서 하나님께서 나를 보실 때 ですからイエス様が私を見るときに 네가 얼마나 잘했냐? あ、これがよくできる 네가 ようにな 얼마나 ったね。 못했냐? これはちょっとまだできないのね。 이걸 따지는 게 아니라 それを見るのではなく 우리가 입고 있는 예수 그리스도의 의의 옷을 보면서 우리를 구원하시죠.
神様は私たちが着ているその義の服を通して私たちを見て救いを与えてくださ 자, います。 여러분 샤넬 좋아하십니까? 皆様の中にシャネルを、ブランドのシャネルを好きな方いらっしゃるでしょうか。 루이비통 이런 거 좋아하십니까? ルイ・ヴィトンとかそういったのを、お持ちでしょうか。イエス様はお話をなさったんです。 어떤 주인이 이제 잔치를 벌였어요. ある宴会を開いたんですね。 그래서 이 잔치에 오려면 その宴会を開くならば 예복을 입고 오라고 옷을 보내줬어요. 礼服を着てくるようにと、送ってくださったん 이 です。 옷을 입어야지만 그 잔치집에 올 수 있어요. その礼服を着るならばその宴会に来れるとそのように招待 근데 したん 어떤 です。 사람이 보니까 ある人を見ますと 자기는 에르메스 옷을 갖고 있어. ある人はもうエルメスの服を着 자기 ていこう 샤넬이야. もうシャネルで行こうと 프라다야. プラダ 좋은 명품 옷이 자기한테 꽉 다 있는데 最もいい服が持ってるのに 아니, 주인이 보내온 거 보니까 主人が送ってくれた服 아, は 옷이 좀 나한테 안 맞아. 私にはちょっと合っていな 내 いと 수준에 안 私の 맞아. 標準に合わないようなその辺にありきたりな服だと 그래서 そして、 자기한테 있는 제일 비싼 옷을 입고 갔습니다. 最も高価な服を着て宴会に出席しようとしたんです。 그랬더니 이 사람 어떻게 됐어요? そのようにしてその人はどうなったでしょうか。 예수님이 해주신 그 이야기에서 이 사람 어떻게 됐어요? イエス様おっしゃったようにその人はどうなったでしょうか。 문 밖에서 쫓겨났습니다. 門の外へ追い出されてしまったんです。 예수님께서 이 말씀하신 이유가 뭐예요? イエス様がそのように語られた理由は何でしょうか。 우리가 하늘에 들어갈 때는 私たちがイエス様、天に行くときに 내가 아무리 좋은 걸 가지고 있고 私たちは最もいいものを持ってね 내가 아무리 뭘 잘해도 私はどんなに素晴らしくよくできる 그것이 ようになっても 선한 일이든지 善なることであれ 의로운 것이든지 義のようなことであ 계명을 れ 얼마나 잘 実 지켰든지 会戒めをどれほど守ったか 그런 게 아니라 そういったものではなくて 예수님이 주신 옷, イエス様がくださった 그 예수님의 은혜로 말미암아 イエス様の恵みによって 하늘에 들어갈 수 있다는 겁니다. 天の御国に行くことができるんです。 예수님 그 얘기를 해주시는 거예요. イエス様はそのようなことをこの例え話として話されたんです。 그래서 성경에서는 ですから聖書には 그것을 입혀주시는 의, それを着せられる義と 곧 칭의라고 합니다. それを義人と言います。 우리의 모든 죄를 私たちの全ての罪を 우리가 하나님께 용서를 받았어요. 神様から許しを受けて 자, 우리가 이 예복을 입었으면 私たちそのような服を着るならば 용서를 받았으면 許しを受けるならば 그 다음 어떻게 생활하게 됩니까? どのような生活を送るようになるでしょうか。 옷에 맞게 살아야죠. 着ている服に合わせた生活へとなるんです。 군인들이 군복을 입으면 軍人がですね軍服を着るならば 군인처럼 사는 겁니다. 軍人のように生きるんです。 양복을 입으면 スーツを着るならば 신사처럼 사는 거고요. 紳士のように生きるんです。 이 거지 옷을 입으면요. もし小敷のような服を着る 그 ならば 거지처럼 살게 小敷のよう 됩니다. な人になっていくんです。 우리가 내가 무슨 옷을 입고 있느냐에 따라서 私がどんな服を着ているかによって 내 삶이 그렇게 이루어지거든요. 私たちの生き方は生き様はそうなっていくんです。 예수님께서 우리에게 イエス様は私たちに 하늘의 옷을 입혀주셨어요. 天の服をくださった。 우리는 그 옷을 다 입고 있습니다. 私はそれを着せられているんです。 그러면 어떻게 살아야 돼요? だとするならどのように生きるべきでしょうか。 옷에 맞게 살게 되죠. その服に合った生き方を 이건 するんです。 자연스러운 そ 겁니다. れは自然なことなんです。 소방관이 소방관 옷을 입고 消防士は消防服を着て 불을 끄는 게 자연스러운 火を 거죠. 消すことは、自然なことのように 이 소방관 옷을 입고 불을 끄는 게 아니라 저기 마라손을 하고 있으면 되겠어요? 消防士が消防の服を着てマラソンするような人いるでしょう 저 か。 사람 이상하네. もうそれ見たらもうちょっとおかしいなと思いますよね。 그렇게 생각할 거 아닙니까? そのように考えるのではないでしょうか。 그래서 ですから 내가 하나님의 말씀대로 살아야지 私はイエス様の御心のままに生きるべきだと 그렇게 결심하고 애쓰는 게 아니라 決心して努力するんではなくて 주님이 주신 의의 옷을 입으면 神様が用意してくださったその服に着るならば 그 옷에 맞게 사는 게 자연스럽습니다. その服に合った生き方をすることは自然となるんです。 그것을 성화, それを、成果、 나누어 주시는 의라고 합니다. 配られる衣、これ衣ですね。衣成果ですね。 내가 의롭게 살 수 있게 된 것은 私が義とせられるのは 주님께서 의의 옷을 입혀 주셨기 때문에 イエ 그래요. ス様が私たちその義の衣を着せてくださったゆえにそう生きることができるようになるんです。 자, 여러분 이 장면 별로 만나고 싶지 않은 장면이죠? 皆様このような場面できれば会いたくはないですね。 혹시 오늘 오시다가 경찰 만나서 딱지 끊었습니까? 皆様こちらにお越しの時にですね、このように警察官に捕まる 이런 경험 여러분 있으십니까? 皆様このような経験ございますでしょうか。 예, 여러분 있으실 겁니다. 多分皆様も 아, 저도 있어요. 私も
このような経験あるんです。 법 위반하다가 걸려서 딱지 끊은 적 있습니다. 법을 위반해서 딱지 끊은 적 있다고. このように、駐車切符を切られてしまったことがあるんです。 그런데 여기 보니까 こちら見てみますと、 이 경찰관이 좀 인상이 괜찮아요. この雰囲気、警察官、穏やかな雰囲気してますよね。 그래서 이제 딱 가까이 왔습니다. 近くにやってきて、 근데 경찰관님, 警察官が、 제가 이런 사정 저런 사정이 있어가지고 좀 위반을 했습니다. このようにこのようにしてちょっと反してしまったんですよ。 한 번만 봐주세요. ちょっと一回だけ許してくださいと。 그래서 경찰이 警察官が、 네, 그러면 이번에는 용서해 주겠습니다. わかりました。では今回だけはちょっと見逃してあげましょう。 사정이 딱하니까 こちら見てみますと、 그래서 이제 딱 용서를 해줬어요. ちょっと許してくださった。 자, 여러분 이제 이 딱지를 안 끊고 용서받은 이 사람은 でこのように許しを受けた人は、 와, 잘 됐다. もう本当に良かったぞ。 더 달리자. もうもっと飛ばしていってしまおうと。 그렇게 하면 됩니까? 안 됩니까? そのようにして良いでしょうか。よくないでしょう 용서를 か。 받았잖아요. 許しを受けましたよね。 용서는 왜 받았어요? なぜ許しを受けたのでしょうか。 다시는 그렇게 하지 말라고 용서를 받은 거잖아요. もう二度とすることはないようにと許しを受けたんです。 우리가 용서를 받으면요, 私たちが許しを受けるならば、 성령의 거룩하심으로 살게 되는 거죠. 聖霊の力によって聖なる生き方へと導かれていくんです。 근데 어떤 사람은요, ですがある人々 와, は、 잘 됐다. もうよくやった。 우리는 아무것도 안 해도 もう 되는데 何でもないんだと。 다 용서해 주신대. 全て許してくださるから。 그냥 이렇게 살든 저렇게 살든 もうこのようにあのように生きたとして뭐 も、 다 하늘 간대. 全て天命に 그러니까 できる。 너무 걱정하지 も 마. う心配しなくていいよ。 그러면은요, そうするなら 그 ば、 경찰이 다시 잡습니다. 必ずこの警察官また捕まえるようになるんです。 자, 여러분 한번 생각해 봅시다. では皆様、も 여러분 う一 혹시 度考えてみま 미워하는 しょう。 사람 있습니까? 皆様の中にちょっと憎たらしい人いらっしゃるでしょうか。 여러분이 그렇게 미운 사람과 하늘에 가서도 같이 살아야 된다면 하늘 가고 싶으세요? ちょっと心に、嫌な人、憎たらし憎しみを思う嫌な人と一緒に天の御国に行って暮らすとなったらどうなるんでしょ 자, う 이 か。 두 사람이 보니까 こちら見てみますと、 둘 다 예수님을 믿는 사람들이라 この 그러네요. 2人見てみますと、お互いにイエス様を信じる2人長老同士ですね。 같은 교회 다니는 사람인지 同じ教会に通ってい 같은 るか、 집에 사는 同 사람인지 じ家に暮らしているか、 근데 둘 다 예수님을 믿는데 2人ともイエス様を信じているんですが、 자, 여러분이 누굴 데려가야 됩니까? こういった場合、誰を天に連れて行かれるんでしょうか。誰が 하나님 입장이 굉장히 난처하시겠어요? この場合、神様の立場はとても 누굴 難しいです。 데려가요? こういうふうに喧嘩している人は誰を天に連れて行 둘 く 다 でしょ 못 うか。 갑니다. これはもう2人とも行くことができ 여러분 ないんです。 이런 사람 하늘 데려가면요 このような方々を天に連れて行くならば、 하늘에서도 싸움이 끊이지 않을 겁니다. 天の御国においてでもこのように喧嘩争いをしてしまうんで 누군가를 す。 계속 미워하고 誰かを憎んで、 우리가 마음에 그런 사람 여러분 없잖아요. 皆様の心にそのような方はいらっしゃらないことを願います。 여러분 복음은 福音は、 죄 문제에 대한 해결입니다. 福音はですね、罪の問題に対する解決なんです。 거짓 복음은 偽りの福音は、 우리 죄 지어도 괜찮아요. 私は罪を犯しても大丈夫である。 하나님께서 다 용서해 神 줍니다. 様すべて許してくださる。 뭘 그렇게 걱정합니까? なんでそんなに、걱정하냐? 뭘 걱정하냐? 心配しているのかと。 경찰한테 용서 받았는데 もう警察からだって許されたじゃないか 이제 と。 괜찮아. 大丈夫だと。 그게 거짓 복음이고요. それが偽りの福音なんです。 참된 영원한 복음은요. 永遠の誠の福音は、 읽어보세요. イエス様の十字架の地の力は過去の罪を全て許すだけでなく、その罪を治療した後、罪を犯さない魂に私たちを再創造されるということです。 여러분 이 말씀 믿으십니까? 皆様はこの言葉を、信じていらっしゃるでしょ 여러분 う 우리 か。 누가 뭐래도 저는 이 말씀을 믿습니다. 私は誰が何と言おうとこのような福音を信じるんです。 자 읽어보세요. 私たちを愛し、その血によって私たちを罪から解放し、私たちは御子にあって神の豊かな恵みのゆえにその血による贖い、すなわち罪過の許しを受けたのである。 우리는 구원을 받았고 私たちは救いを受けて、 받고 있고 救いを受けて続けていて、 받을 건데 これからも受けるですが、 중요한 건 重要なことは 지금 구원 받았냐 그 말입니다. 今救いを受けているかどうかということなんです。 지금요. 今ですよ。 목사님 僕先生、 제가 거듭나지 않은 것 もう 같아서요. 生まれ変わってないようで私、 제가 이렇게 このよ 부족해서요. うに足りないところ 제가 があっ 아직 て、 준비가 안 準備がで 돼서요. きていなくてと。 그 왜 그러냐면 なぜかと言いますと、 우리 자신을 보면요 절대로 불가능합니다. それは私たち自身を見るともう絶対的に不可能なことなん 여러분 です。 우리 내 자신을 보면요 皆様ご自身を振り返ってみるとどうでしょうか。 내가 어떻게 구원받을 수 있을까? どうやって私のような人が救われ 그런 るか 생각이 と、 들죠. そのような考えに至るんです。 여러분 자신을 보면서 이만하면 구원받을 수 있지 그렇게 생각하는 분 있으세요? 皆様はだから自分自身を振り返って、これほどできていれば救われて、当たり前だと、そのような考えに至るでしょうか。
저기 誰人いるでしょうか。 혹시 그런 분 계시면 もしそのような方いらっしゃるとすれば、 병원에 좀 가보셔야 ち 됩니다. ょっと、病気、정신병원에 좀 가서 精神的な問題を抱えているかもしれません。ちょっと治療を受ける必要があるかもしれません、ね。 우리는요 절대 우리 자신을 볼 때 아 이만하면 됐다 그럴 수가 없어요. 私たちはそのように自分自身を見たときにそのように思うことはできない。 구원이라는 건 나한테서 나오는 게 아닙니다. ですが、救いというのは私の内から生じるものではないんです。 자 그러면 성품의 완전이란 무엇인가? それでは品性の完全とは何でしょうか。イエス様のように高潔で穏やかで、柔和であってそういうことではないんです。罪を捨てて戒めに従う私たちの人生のことであって、イエス様のように高い道徳的品性を持たなければならないということではありません。 여러분 이해하셨습니까? 皆様ご理解なさったでしょうか。 우리가 예수님을 닮아야 하지만 私たちはイエス様に似せられるべきですが、 그래야 구원받는 건 아닙니다. そうなってこそ救われるんではないんです。 만약 그렇다면 그건 불가능을 도전하고 있는 거예요. もしそうだとするなら私たちは不可能なことに挑戦しようとしているんです。 여러분 아 저 사람 참 훌륭하다. 皆様、あの方立派だな、 그런 사람은 본 적 있을지 そ 몰라도 のような方を見かけることがあるかもしれませんが、 와 저 사람 완전하다. もうこの方完璧だ、 그런 사람 본 적 있습니까? そのような方にお会いしたことあるでしょうか。 만약에 여러분이 もし皆様 아 が 어떤 사람 그 사람은 완전해. もうこの方完璧だ、 그런 사람 있다면요. そのような方いらっしゃるとすれば、 여러분이 잘못 본 거고요. 皆様の視覚、その見る視点がちょっと間違っているかもしれません。 그 사람이 여러분을 속였든지 皆様が속였어. 거짓말로 그 사람을 위장했어. ちょっとそのように見せかけているかもしれませんね。 자 では 베드로후서 1장 3절 命と信心とに関わるすべてのことは主イエスの神聖な力によって私たちに与えられている。それはご自身の栄光と徳とによって私たちを召された方を知る知識によるのである。またそれらのものによって尊く大いなる約束が私たちに与えられている。それはあなた方が世にある欲のために滅びることを免れ神の性質に預かるものとなるためである。 자 하나님의 신적인 능력으로 神様の神聖なる力によって 모든 것을 주셨어요. すべてのものを与えてくださった。 그러니까 우리가 구원받기에 필요한 모든 것을 주셨습니다. 私たちが救われる必要なすべてのものをくださったんです。 아직 주지 않은 게 없어요. 私たちにくださらなかったものは一つもないんです。 숨겨놓은 게 없어요. すべて与えてくださったん 우리가 です。 구원받기에 모든 걸 다 주셨어요. 救われる必要なすべてのものを与えてくださった 그리고 んです。 무슨 약속을 ど 하셨어요? のような約束をしてくださったでしょうか。 우리를 구원하시겠다는 약속을 하셨어요. 私たちを救うという約束です。 그래서 우리가 죄에서 돌아설 수 있는 그 신성한 능력을 받았어요. 罪から逃れることのできる神聖な力、性質まで与えてくださると。 하늘에 가지고 가는 성품이라는 것은요. 手を持っていくその品性というの 우리가 は 막 갈고 닦는 게 아닙니다. 私たちがこう築き上げていくものではないんです。 우리를 위해서 私たちのゆえに 십자가의 고난을 당하시고 十字架の苦難を受けて 우리를 위해서 이루신 私たちのゆえ私たちのために 예수 그리스도의 그 완전한 성품을 イエス様が私たちのために準備してくださったその品性が 믿음으로 받아들인 사람들에게 信仰によってそれを受け入れる人々に 거저 주시는 선물이에요. 与えてくださる、プレゼント賜物なんです。 내 자신은 형편없어요. 私たちがどうであるかは関係ないんです。 그래서 나를 보지 말고 ですから自分自身を見るのではなく 예수님을 보면서 구원을 누리고 기뻐해야 됩니다. イエス様を見上げて私たちは救いを喜ぶ必要があるんです。 에베소서 それは生徒たちを整えて奉仕の技をさせキリストの体を立てさせ私たちすべての者が神の子を信じる信仰の一致と彼を知る知識の一致とに到達し全く人となりついにキリストの満ち満ちた徳の高さにまで至るのである。こうして私たちはもはや子供ではないので惑わす策略により人々の悪巧みによって起こるさまざまな教えの風に吹き回されたりもてあそばれたりすることがなく愛にあって真理を語りあらゆる点において成長し頭なるキリストに達するのである。 자 우리를 완전케 하신다 했는데 私たちを全く人とすると書いてあるんです 그리고 が 그리스도의 충만한 분량까지 우리를 자라나라고 했는데요. イエス様のその満ち満ちた徳の高さまで至るようにしてくださると書いてあり 그럼 ますけれども 완전이란 무엇인가? では完全とは何でしょうか。 그것은 それは 끊임없이 絶えずざる 그리스도를 향하여 나아가는 상태입니다. 絶えずキリストに向かって進む状態なんです。 내가 하나님을 바라보고 있는 방향이에요. 私が神様を見上げている眺めているその方向性なんです。心の 완전하다.
完全っていうのは 완전한 신의 성품에 참여한다. 完全な品性を持って天に行くのかっていう 그것은 のは 어떤 딱 도달하는 지점이 아닙니다. それは何か到達点ではないです 점점 올라가가지고 여기가 아니고 少しずつちょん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 って段階を乗ってってここでようやく到達したではなくて 그 바닥에서 이제 저 완전을 향해서 가는 그 출발. そこから始まったその出発から 그래서 始まって 가잖아요. ずっと進んでい 그 きますよね 자라나잖아요. そう育っていきますよ 그 ね 과정입니다. その過程全てなんです 그게 구원이에요. それが救いなんです 자, 그렇다면 だとしますならば 우리가 어떻게 이런 완전을 유지할 수가 있을까? 私はどのようにしてそのような完全を維持していくことができるでしょうか 여러분 예수님께서 イエス様は 포도나무 비유를 통해서 알려주셨는데 私たちにこのブドウの木の例えを通してそのことを伝えているんです 자, 요한복음 15장 ヨハネによる福音書15章5節を読みします私はブドウの木あなた方はその枝であるもし人が私につながっておりまた私がその人とつながっておればその人は実を豊かに結ぶようになる私から離れてはあなた方は何一つできないからである 자, 여러분 이 포도 참 탐스럽게 잘 익었습니까? 皆様ブドウですねこれは 맛있게 보입니까? これ美味しく見えますよね 예. 자, 이거 포도죠? これブドウですよね 근데 언제부터 포도였을까? では皆様の質問これいつからブドウでしょうか 이 포도가 이렇게 주렁주렁 아주 맛있고 탐스럽게 열매가 이렇게 돼야 이것이 포도인가? このように実がたわわに実ってブドウとなるんでしょうか 아니면 아직 이렇게 까맣게 익지 않고 このように実る熟する前で 아주 파랗게 한 몇 알 아주 작게 몇 알 있어요. もうこの実がなる前ほんの小さな実が粒ができるん 여러분 ですけど 그것도 も 포도 맞습니까? それもブドウでしょうか 아니야, 그건 사과야. それは、リンゴだという人いるでしょうか 이건 바나나야. 그럼 돼요, 안 돼요? これバナナというでしょうかそれはどうでしょうか 안 되죠. それは違いますね 그냥 파랗고 작아도 포도 ち 맞습니까? っちゃくても色が違ってもそれはブドウはブドウですね 그리고 또 이렇게 아주 탐스럽게 열린 열매도 포도 맞죠? このように豊かに実を実らせているのもブドウですよね 그건 뭐가 다른 거예요? では何が違うんでしょうか 자라난 거죠. 成長していくんですね 맛있게 익은 거죠. 甘くされていくんですね 이게 はい 우리의 성품이라는 게 이런 것이거든요. 私たちの品性もそのような過程があるんです 어떤 사람은 아직 시퍼런 단계에 있을 수 있고요. ある人はこの本当に最初のちっとした実のちょっと粒がついている時なん 어떤 ですね 사람은 이렇게 아주 탐스럽게 익은 열매일 수 있습니다. である人はこのようにたわわに実り甘くされている段階があるんです 그러나 중요한 건 重要なことは 둘 다 포도라는 데는 다르지 않아요. 両方ともブドウであることに違いはないんです 자, 이 포도가 어, 포도가- 예수님께서 말씀하시기를 イエス様がおっしゃったのは 스스로 포도알을 맺을 수 있습니까? 自分自身でこのような実をつけることができるんでしょうか 없죠. できませんね 가지를 통해서 枝を通して 수분과 양분을 포도나무로부터 받고 ブドウの木から水分と養分を受けて 그렇게 열매를 맺잖아요. 実をならせるんです 그 작고 파란 것도 어디서부터 열매 그 수분과 양분을 얻어요? ではこの小さい時も水分養分を受けるでしょうか 포도나무로부터. どこから受けるかと言いますと木の枝から幹から枝から 포도나무는 예수 그리스도입니다. このブドウの木自体の枝はイエス様を象徴 그러니까 してい 예수 ます 그리스도에 연결돼 있으니까 イエス様とつながっているので 아직 작고 시퍼래도 もうちっちゃくて本当にこんなものでも 열매고요. それは実なんです 또 계속 연결돼 있으면 ずっとつながっていくならば 이렇게 탐스러운 열매가 되는 こ 것이죠. のようにたわわに実を実らせていくんです 그러나 그 차이는 없다 그 말이에요. ですからその違いはないということなんです 무슨 차이가 있냐? どんな違いがあるかというと 질적인 차이가 아니라 その、質的な違いではなくて 양적인 차이일 뿐입니다. 様子、外見的なそういう様子が違うだけなんです 그러니까 둘 다 똑같이 포도나무인 예수 그리스도부터 공급을 받고 있다는 사실이에요. どちらの粒としても木であるイエス様から栄養を受けて成長していく段 근데 階なん 이 ですね 작은 시퍼런 포도알이 でもこのちっちゃなまだ青くて実にも満たないようなものも 아, 이 포도나무는 나한테 영양분을 잘 안 줘. もう栄養を受けないで 나 다른 데 가서 영양분 먹을래. もう他のところに行ってしまおうと 그래서 그냥 뚝 거기서 떨어져 버린다면 もうその枝から取れてしまうならその粒は 그럼 어떻게 되는 거예요? どうなるでしょうか 그러면 포도나무에서 예수 그리스도에서 끊어지는 것이죠. それはイエス様との関係が切れてしまって 자,
우리가 우리의 신앙생활을 그렇게 생각해 볼 필요가 で 있어요. はそれについて私たちの信仰生活を振り返ってみる必要がありま 목사님 す。 저는 아직 거듭나지 않은 것 같아요. もう私生まれ変わってないん 저는 です 너무 부족해요. 저는 아직 준비가 안 準備ができてい 됐어요. ません。 그건 それ 뭐냐면요. 何かと言いますと、 어떤 의미에서 포도 시퍼런 포도알일 수 있고요. ある意味このブドウの最初の小さな実という 그 ことができるん 사람에게는 です。 뭐가 필요해요? その方に何が必要でしょうか？ 포도 열매가 되는 시간이 필요하죠. このように実をたわわに実らせるための時間が必要なんです。それと同時に 분명히 이런 열매를 맺고 있는데도 불구하고 このように実がなっていたとしても 자꾸 스스로를 아니야 나는 아직도 시퍼런 포도알이야 아직도 멀어서 그렇게 생각하고 있는 거죠. このように神様豊かに実らせようとしてくださっている、いや自分は足りないです、まだダメなんですってずっとそのように自分はちっちゃなまだ実を実らせてないと言っていることになるんです。 갈라디아서 2장 ガラテヤ書には、生きているのはもはや私ではない、キリストが私のうちに生きておられるのである。 자, 내 안에 그리스도께서 사신다. 그게 뭐예요? イエス様が私のうちに生きておられるということはどういうことでしょうか。簡単に言うならば、 이 시퍼런 포도알이 この 10% ほんのちょっと 포도나무에 아직 연결이 돼서 거기서 공급을 받고 있다 그 말입니다. これどういう意味かと言いますと、その小さな粒がブドウの木とつながって常に栄養を受けているということをこの 여러분 御言葉に言っ 그렇다면 ているん 우리가 です。 염려할 게 없어요. ですから私たちは勇気を持つことができるん 너무 です。 뭔가에 쫓기듯 막 조바심을 내면서 불안하게 살 필요가 小 없습니다. さな視野によって不安を感じる必要はないんで 우리 す。 주님은 나의 연약함을 알아요. 私たちの主は私たちの弱さをすでにご存知なん 나의 です。 부족도 알아요. 足りない部分を知っているんです。 나의 실수를 알아요. 失敗をご存知なんです。 그래서 나를 위로하시고 私を慰めてくださって 용기를 주시고 勇気を与えてくださって 연단하시고 私たちを強めてくださっ 그리고 て 내가 얼마나 주님을 사랑하는지 주님이 아세요. そして私たちがイエス様をどれほど慕っているかをイエ 나의 ス 소원을 様はご存知です 아세요. 私たちの願い、心の 나의 願いをご 동기를 存知です 아세요. 私たちの動機をご存知なんです。 그래서 나의 실수를 다그치지 않고 ですから私たちのその失敗で終わらせようとなさらないんです。 기다려주세요. 待ってくださるんです。 여러분 참 우리가 인생을 살면서 私たちが人生を過ごしながらです。 많은 문제가 있고요. 多くの問題がありま 많은 す。 상처를 받지만 心の痛みを抱えています。 우리의 그 답답한 사정을 もどかしい事情を抱えていらっしゃ 예수님 る 너무 んで 잘 す。 아십니다. それらすべてイエス様はご 그래서 存知なんです。 우리가 막 주님께 뭐라고 말하지 않아도 ですから私たちが言うことができなかったとしても、主よ 아시지요? ご存知ですよね 그 。 한마디면 私がその一言を通して 모든 문제가 순식간에 해결되는 거죠. すべてのことはそのたった一言で心に 모두가 몰라줘도 多くの人が知らなかったとしても 예수님이 나를 알아주니까 イエス様は私のこの心の苦しみを知っていらっしゃ 그래서 る。 그분께 가면 안식이 있는 겁니다. その方のところに行くならば私たちは安息を受ける、本当の休みを受けることが 나의 できるんです。 생명은 주님 것이고 私の命は主のものであって 주님의 생명은 내 것이고 主の命が私のものであ 우리는 る。 헤어질 수가 없는 私た 사이. ちはそう主と分け 우리 分けられ 사이를 ることが 누구도 できな 끊어낼 い。 수가 없어요. 誰も私たちはこの関係から断ち切ることができない。 그래서 나는 행복하다 그렇게 말할 수 있는 거예요. ですから私たちは幸せであるということができるん 여러분 です。 우리가 예수 그리스도 때문에 행복해야 됩니다. 私たちは主イエスにあって幸せである必要がある。 예수 그리스도 때문에 우리 구원의 기쁨을 누릴 수 있어야 돼요. 主のゆえに、イエス様のゆえに私たちは救いを喜ぶ必要がある 예수님을 んです。 믿는다고 하면서 イエス様を信じると言いながら 왜 그렇게 불안하고 なぜ不安であり 두려워하고 なんか恐れていて 염려하고 弱しくて 그러면 예수님 안 믿는 게 차라리 낫지. もうそうだとするならばイエス様を信じなかったとしても変わらないではない 아니 でしょうか。 예수님을 믿는다고 하면서 열심히 교회도 다니고 말씀도 읽고 하면서 イエス様を信じない熱心に教会に通う御言葉を学びながらも 늘 자신을 보면서 自分自身を見ながら 난 안 됐는데 まだ 큰일 足りない 났는데 なんか 어떡하지. どうやったらいいだろうかと。 그러면 예수님 믿을 필요가 そう 없어요. であるならばイエス様を信じて一体どん 예수님그분이아니에요 な徳があるでしょうか。そのような方ではないんです。イエス 예수님 様 우리에게 は 위로를 주시고 イエス様は私たちに慰めをくださ 기쁨을 り 주시고 喜びをくださり 우리에게 참된 쉼을 주시고 誠の安息を与えてくださ 우리는 る。 예수를 믿는 것이 기뻐야 해요. 私たちはイエス様を信じるということを喜ぶ必要がある。 왜냐하면 なぜならば 내가 이제 받아들일지라도 私はこのもっと地に落ちているような状況だったとしても 10%밖에 안 됐을지라도 10% に満たない私としても 그런 나를 そのような私を 그리스도께서 主が 구원해 주시니 救いを与えてくださり 여러분 감사합니까? そのことに対して感謝ではないでしょ 아, う 내가 か。 손 목사님 정도는 돼야 되지 않을까? 私は孫先生ぐらいまでになる必要があるのではないかと。 여러분 그렇게 생각하시죠? そんな必要はないんです。 여러분이 저보다 훨씬 나은 분들이고요. 皆様は私なんかはるかに優れた方なんです。 제가 나 여러분보다 좀 더 낫거든요. 그런 생각 전혀 없습니다. 私はなんか皆様を見てちょっと足りないなというそのような考えを持ったことがないんです。 그냥 좀 역할이 다를 뿐이에요. ただ私たちは役割が違っている 제가 ことがあります 앞에서 이렇게 설교를 한다고 해서 예수님
까지 가 있는 그런 사람이 아니에요. 私は人々の前でこのように御言葉を伝えからといってイエス様のように似せられるとかそういうことではないんです。 여러분이나 저나 다 거기서 거기입니다. 皆様、私も皆様も全く同じ立ち位置なんです。 하나님께서 보시기에 얼마나 우스워요. 神様が私たちをご覧になるときにどんな違いがあるでしょうか。 도토리 키재기라는 말 아세요? 鳥取기적ね、あれですよ。どんぐりの背比べって言葉がありますね。 도토리들이 서로 커봐야 얼마나 커요. どんぐりが背比べてどれほど違いがあるでしょう 다 か。 거기서 고만고만 もうそれ 하잖아요. もどれもこれもどんぐりは同じ背です 여러분 ね。 우리 다 もう 도토리예요. 私たちみんなどんぐりの 거기서 同じです。 커봐야 티도 안 나요. もうその差なんてほとんどないに等しいんで 그러니까 す。 하나님께서 보실 땐 그런 거거든요. 神様が私たちをご覧になるときそうなの 근데 で 우리는 착각을 하고 で 살아요. すが私たち錯覚してるんです。 와, 저 우리 히데키 선생는 대단한 분. うわー、秀樹先生偉大な方だと。 아, 우리는 안 돼. 私ちょっと足りない。 그런 거 そ 아니에요. んなものではないんです。 다 똑같아요. すべて同じなんです。 그래서 ですから 근데 똑같다는 것은 同じということは 하나님께서 우리를 그렇게 봐주기 때문에 神様はそのように私たちを受け入れてくださっているゆえなんです。 그렇기 때문에 우리에게 기쁨이 있는 で 겁니다. すから私たちは喜びを持つことができるんです。 우리가 예수님을 믿으면서도 私たちがイエス様を信じながら 불안하지 않고 살 수 있는 不 거예요. 安を持って生きる必要はないんです。 왜 예수님 믿으면서 그렇게 불안하게 삽니까? なぜイエス様を信じながら不安に襲われるんでしょう 그건 か。 뭔가 지금 잘못된 それは 겁니다. 何かが間違っているからなんです。 베드로전서 本文から私たちの主イエス・キリストの父なる神はその豊かな憐れみによりイエス・キリストを死人の中からよみがえらせ、それにより私たちを新たに生まれさせて生ける望みを抱かせ、あなた方のために天に蓄えてある朽ちず汚れずしぼむことのない子孫を受け継ぐものとしてくださったのである。 자, 우리를 구원하는 건 내가 구원합니까? 예수님이 구원합니까? 私たちを救う方は自分でしょうか、誰でしょうか。 예수님이죠. イエス様ですよね。 나를 변화시키는 건 납니까? 예수님입니까? 私を変化させて変えてくださるのは私でしょうか、イエス様でしょうか。 그것도 예수님입니다. それもイエス様なんです。 나에게 자꾸 집중하면요. 私自身に、集中するならば 쉼이 없습니다. 休みが得られない 나를 です。 변화시키고 自分自身を 나를 変化させ 구원하시는 救ってくださる方は 예수님이에요. イエス様なんです。 그래서 ですから 누구에게 예수님이 필요하냐? ですから誰にイエス様が必要かと言いますと、 저기 세상에서 방황하는 사람들뿐만 아니라 世にさまよっている人々ばかりでなくて、 오늘 今日 이 자리에 있는 この場所にい 우리 らっしゃる 모두에게도 私たち一人で全 예수님이 てに 너무나 필요하죠. イエス様が最も必要な人々なんです。 누가 예수님이 필요한가? 誰がイエス様を必要としているんでしょうか。 바로 내가 まさに私が 여러분이 皆様が 우리가 예수님이 필요한 私たち 사람들이 がイエス様を必要としている人なんです。 우리는 우리 자신을 볼 때 私たちが自分を振り返るときにも 너무 불안전해요. う本当に不安を抱えるんです。 그러나 예수 그리스도를 통해서 나를 보면 イエス様を通して私を見るときに 완전합니다. 完全と見えるんです。 여러분 완전하십니까? では皆様は完全でしょうか。 누가 여러분에게 당신 완전합니까? あなたはもう完全になっていますか。 여러분 우리 완전한가? 私たち完全でしょうか。 우리가 우리 자신을 보면요 私自身を見るならば 불완전하죠. 不安を抱えるんです。 그래서 예수님을 믿으면서도 불안하거든요. ですからイエス様を信じるとしながらも 근데 不安を 나를 抱え 보지 ているんです。 말고 누굴 봐야 돼요? 自分自身を見るのでなく誰を見上げるべきでしょうか。 예수님을 봐야 되거든요. イエス様を見上げる必要があるんです。 하나님께서 나를 보실 때 神様が私を見るときに 나를 있는 바로 보시는 게 아니라 私をそのまま見るのではなくて 예수님을 통해서 나를 봅니다. イエス様を通して私を見てくださるんです。 자, 그러면 예수님은 완전한 분이십니까? では、イエス様は完全な方でしょうか。 대답해 보세요. 예수님 완전해요? 불완전해요? イエス様は不完全な方でしょうか、完全な方でしょうか。 예수님 완전한 분입니다. イエス様は完全な方なんです。 근데 나는요? では私は 나는 불완전하죠. 私不完全ですね。 그런데 ですが 나도 나 자신을 볼 때 私も私自身を見るときに 나를 보는 게 아니라 自分を見るのではなくて 예수님을 통해서 나를 봐야 됩니다. イエス様を通して自分自身を見る必要があるんです。 그러면 나는 완전합니까? 불완전합니까? だとするならば私は完全でしょうか、不完全でしょうか。 완전하죠. 完全とされるんです。 여러분 저 완전합니다. 私完全なんです。 여러분 저 완전한 사람이에요. 皆様、私は完全なんです。 켄지상 완전합니까? ケンジさん完全でしょうか。 대답해 보세요. 答えてみてください。글쎄요. 당신 완전합니까? 예수님을 통해서 보면 では、イエス様を通して見るならばどうでしょうか。 여러분 皆さん、 누가 여러분에게 또 스스로에게 나는 완전한가? 皆様自分自身に対して完全かどうか。 누가
여러분 눈을 똑바로 쳐다보면서 손가락질 딱 하면서 당신 완전해? 그렇게 물어보면 もし誰か突然見て、あなた完全ですかと言うならば、 당신 완전해? あなた完全ですかって見るならば、 놀랍잖아요. ちょっと驚きますよね。 그때 어떻게 해야 돼요? そういった場合どうしたらいいでしょうか。 그때 その時 어떤 미친 사람은 ちょっと、はい、ちょっと気が触れてる人方は 난 완전하지. もう私は完全だよ。 그건 미친 사람이고요. ちょっとそれは違っていますよね。 나 자신을로는 불완전하지만 自分自身は完全ですが、 예수 그리스도가 완전하기 때문에 イエス様は完全であるが上に、 그런 의미로 そのような意味において 나는 완전해 私は完全であると、 라고 말할 수 있어야 되는 そ 겁니다. のように言うことができる必要があるんです。 여러분 이거 굉장히 중요한 겁니다. これとても重要なこと。 여러분 평생 신앙생활에 기억하셔야 될 거예요. 日々に生涯この人生を歩む中にあって覚えておく必要があるんです。 여러분 뭐 하다고요? 皆さんどうでしょうか。 완전합니다. 完全とされる。 왜요? なぜでしょうか。 예수 그리스도 때문에. イエス様のゆえになんです。 그래서 ですから 비록 우리가 부족하죠. 私たちも 흠이 너무 많죠. シミもシはいっぱいありますね。 어제도 아내하고 もう 싸웠어요. 昨日も妻と喧嘩してしまった。 그랬을지라도 そうだったとしても 우리가 예수님께 마음을 드리고 イエス様に心を捧げ 죄에서 떠나 있으면 罪から離れることに 우리는 私たちは 완전합니다. 完全なんです。 아주 오래전에 한 아이가 쓴 글을 읽어보도록 하겠습니다. 少し前にですね、ある、小学生が書いた、手紙をちょっとお読みしたいと思います。愛するイエス様、こんにちは。私は〇〇に住んでいるヨンウクです。〇〇小学校の3年生です。私たちは蜂の巣に住んでいます。蜂の巣が何かイエス様はご存知でしょう。一つの垣根に55世帯を住んでいますが、胴に1、2、3、4、5番号が書いてあります。私の家は32番です。トイレは町のトイレを使いますが、朝長い列に並んで順番を待たなければなりません。並ぶたび私は21番の部屋に住む数日を見るのが恥ずかしくて見るふりをしたり、我慢して学校のトイレに行ったりします。うちの家族はですね、母方の祖母と母、私の妹4人家族が住んでいます。私たちの部屋はおばあさんの言う通り小さいは箱みたいで、4人家族はみんな一緒に寝ることができません。それで居酒屋で働いているお母さんは居酒屋で寝て夜明けに来ます。おばあさんは月に2回、それも運が良ければ就労事業場に行ってお金を稼ぎます。父は刑務所にいますが、母は私たちに父は死んだと言いました。イエス様、私たち本当に貧しいです。それで町で救護食品をくれるのにお弁当を持っていけない日の方が多いです。お母さんはお酒をたくさん飲んで肝臓が悪いって言うのに、毎日酔っ払って子供のように泣いて私たちに一緒に死んでしまおうという時が多いです。毎の4月、私が母のことを考えて悔い改めながら泣いたことをイエス様はご存知ですよね。私はイエス様が私の罪のために亡くなったというのは本当に理解できなかったんです。つまり私は罪のない人だと思っていたのです。でもその日は私が罪人だということが分かりました。友達の子供たちがうちのお母さんを見て酔っ払うというのが死ぬより嫌でした。毎日お酒を飲んで酔っ払って泣きながら一緒に死のうとするお母さん嫌な時が本当に多かったんですよ。その時お母さんを憎んだことを許してください。イエス様に祈りましたが、イエス様が十字架で血潮を流しながら、ヨンクよ、私があなたを許すとおっしゃってるようで、私は思わずわっと泣き出してしまいました。その日、教会からパン2つプレゼントしてくださって家に持ってきて、祖母と母にありながら生まれて初めて伝道しました。イエス様は信じれば救いをくださいますよ。
体の具合が悪くて横になっていたお母さんが怒った声です。机をもらうだけで暮らせるのかと言いながら、大家さんが家賃5000円高くするというのに、救いだけでなく5000円さえくれれば私がイエスを信じるなと言っても信じると言いました。私は母がイエス様を信じるということに浮かれて祈り始めました。私がお祈りしたこと、イエス様をご存知ですよね。学校に行って家に帰る時も密かに教会に入って祈ったじゃないですか。でもちょうど子供の記念作文大会が読数訓で開かれると言いながら、担任の先生が私を推薦してくれました。私は刑務所にいるお父さんと焼酎丼で花をしながら幸せに暮らしていた頃の話を懐かしみながら書きました。刑務所にいるお父さんも子供の日にはそう時のことをきっと思うでしょうから、その日だけはお母さんもお酒に言わず泣かずにその時のことを思ってくださったら、5月本当に幸せな日々になりそうだと書きました。イエス様、その日私が一等賞になってどれだけ喜んだかご存知ですよね。5月5日はお母さんはとても痛くてお酒も飲めず泣くこともできませんでした。ところがその日思いがけずお客さんが訪ねてきました。作文大会の日、審査委員長を務めたノーおじさんというドア作家先生があちこち聞いて私の家に来たんです。もてなすものがないとおばあさんは町の小さな店に急いで行って飲み物一つ買ってきましたね。童話作家のおじいさんは、お母さんに賢い息子がいるのだから元気を出してと慰めてくれました。お母さんは涙を流しながら、私が働いている店に来られたいっぱいごちそうしますと言いました。童話作家のおじいさんは、おもてなしはまた今度と言いながら、おじいさんが書いた童話の本5冊を置いて帰りました。夜遅くまでおじいさんが書いた童話の本を面白く読んでいた私は思わずびっくりしました。童話のページから白い封筒が一つポントンと落ちるではないですか。開いてみたら私が生まれて初めて見る小切手でした。お母さんに見せたら、お母さんはなんてことだと言いながら私の両肩をギュッと握ってありがたい方だ、世の中にまだこんな方がいらっしゃるんだと言いました。私は心の中でおじいさんが持ってきたのですが、イエス様がくださったんですと言ったのですが、お母さんもそんな私の心に気づいたのか、よくイエス様が救いだけでなく5000円をくださったんだと大きな声で言いながら泣き出しました。おばあさんも泣いて、私もなぜか涙が出ました。妹は4すくも泣きながら、お兄ちゃん、じゃあ私たち追い出さないでここでまた住めるのと言いました。とても不思議なことがまた起こりました。お母さんが教会に行くと言って化粧を尽くして出かけようとしました。教会に行ってどれほど泣いたか、両目が松ぼっくりのようにむくんで家に帰りました。私はお母さんが泣いたからまた一緒に死のうと言うのではないかと怖くなりましたが、よくあのおじいさんに早く手紙を書いて、お母さんが死なずに生きてそのお金を必ず返してあげるって。私はもう死なないよと言いました。お母さんが死なないと決心したのが、私はとても嬉しくてやったと叫びそうになりました。ありがたいイエス様、本当に良いイエス様、ありがとうございます。おじいさんがくださった小切手を私も大きくなったら必ず返してあげたいです。なので私が大人になるまで童話作家のおじいさんが元気に生きられるようにイエスさんが必ず守っていてください。イエス様、とても良いイエス様、この世で最高のイエス様、4区は賛美します。イエス様、愛してます。4区より。
여러분, 우리 예수님은 이런 분이십니다. 皆様、イエス様はこのような方なんです。 우리를 구원하실 뿐만 아니라 私たちを救うだけでなくて、 우리의 형편을 다 이해하시고 私たちの現状を全てご存知で、 보살펴 주시는 주님이십니다. 私たちを慰めてくださる方なんです。 여러분, 이런 주님이 계시는데 우리가 멸망받을 이유가 없습니다. このようなイエス様がいらっしゃるのに私たちが滅ぶことがあり得るでしょう 우리가 か。 구원받지 못할 이유가 없습니다. 私たちが救われないそのような理由があるでしょうか。 도대체 뭐가 で 문제입니까? は何が問題なのでしょうか。 문제가 있다면 問題があるとするならば、 예수님을 보지 못하고 イエス様を見ているのではなく、 자꾸 시선을 나한테 두니까 常に自分自身を見ている視点がある 내 。 자신과 내 부족을 보는 우리의 시선이 문제죠. 自分を見て自分の欠点を見つめ続ける私たちの目が間違っている。 우리에게 집중된 시선을 예수님께 돌리고 私たちに向けられているその目をイエス様に向けて、 예수님을 바라보면서 イエス様を見上げながら、 참된 안식과 誠の安息と 평안과 平安と 구원의 기쁨을 누리게 되기를 간절히 바랍니다. 救いを、共に喜び合っていきたいと思います。 기도해 주십시오. それではお願いいたします。天の地な神様、本当に私たちは弱く足りなく自分自身を見るときに、失望することの多い私たちであります。ですが私たちがその目をもうひとたびイエス様に向け、イエス様が私たちのためになしてくださったこと、与えようとしてくださっている喜び、また平安、それを喜んで受ける私たちとさせてください。私たちがイエス様へ向かって進むとき、その一つ一つが完全とみなしてくださって喜んでくださっているその思いを私たちが忘れることなく、自分の足りなさや弱さやそういったものから目を離して、ブドウが成長してやがて実を結ぶようにイエス様とつながり、イエス様の喜ばれる実を結ぶ私たちとなるように助けてください。私たちが自分の弱さ欠点にとらわれることなく、どうぞ神様が私たちのために全ての弱さ足りなさ現状をご存知であることを知って、その方に心を委ねて喜びを持って毎日を過ごすことができますように、イエス様の皆を通してお祈りいたします。